こんにちは、いっちーです。なるです。何それ。これ今すっごい話題で、こうね、ツイッターとかインスタグラムとかでもすごいね、みんな写真上げてたりするんだけど、話題の金沢アイスっていうのを買ってきました。アイスなんだ。なんか話題になったのは、炎天下でも歩いて食べてても溶けないっていうので話題になって、3時間あったかいところにいても溶けないっていう噂がね、すごい。すごいのよ。お店ではアイスを1個買うごとにカラーチョコペンとか、カラースプレーとか、あとジャムとかもね、こうデコってこう可愛くできるのね。あとね、プラス100円で金箔も買えて、金箔をこう振りかけることもできるっていう。金沢だから。そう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 、すごいよね。なんか和を大事にしてるお店なんだって。すごいね、なんか素敵。今回はイッチーと一緒に食べたかったからお持ち帰りで持ってきたんだけど、ありがとカラーチョコペンを持ってきたので、ちょっと一緒にデコろうよ。う。いいね。どうしよう。とりあえずシャツでも着よう。あ、いいんじゃない。なんか普通のチョコペンよりさ、パステルカラーな気がする。ね、あ、本当だ。なんかアイスに合うような色になってるの。うん。なんかノアライ坂さんみたいな。エッチのめっちゃ可愛い。ちょっとアメリカンにしてみた。可愛い。じゃあこれで完成？めっちゃプルンプルンくまモン。すごくない？不思議。食べるの楽しみ。私のくまモンがチョコ味。これは？これね、マンゴー味だって。わ他にかんない。もね、いちごとか抹茶とかもあったよ。いただきます。柔らかい。何これ？見て見て。断面図。めちゃくちゃクリーミーなの。ふわっふわしてる。すごいね。ちゃんとマンゴーの味するよ。本当？私もチョコの味すごい。お店は原宿にあるので、みんなもぜひ行ってみてください。ということで、また明日の動画でお会いしましょう。ごきげんよう。ご視聴ありがとう。みんなもチャンネル登録してくれたかな？まだの方はこのロゴをクリックしてチャンネル登録よろしくお願いします。おすすめ動画も見てね。